にベイト、表層にベイト、ねえ、このベイトなんやろね。おーおーおーおお、巻いちゃう？巻いちゃおうか。でもベイトだけやろこれ。あ、当たった今。そう、俺も当たったのに。そう、俺も当たったのに今。まあまあ早巻きやね。高速回収やね。22ぐらいでいってるんちゃう。よいしょ。バレた。うそやん。バレるやいうことあるん。薄がかりやったんかな。見てん、なんか呆然としてるじゃん、あいつ。あそこまで上げられて。呆然としてる。 40m で、ぼーっとしてるあれ。タイじゃないんですか。タイなんかな。可能性ありますね。ほんまや、タイだったんちゃう。ええやかんで動けんのちゃう。かもしれん。ほんまよ、でかいやつちゃう。マジか、保護な。まあでも保護食い出したんだったらあるね。そうよ、ありやね。塩紙が抜けとる今だよね。塩紙が保護釣ってくれる間に。そう、塩紙が保護釣ってくれる間に。前ほやったんそれ。塩紙組が保護釣って、塩紐が側で。なるほどなるほど。先にちょっと掃除しとってもらわないか。そうそう、僕と東さんが掃除係。塩紙が釣ってくるやろ。リアクション的にジグの方がええんかもしれない。あれってグッドプレイ。ほっほう、ここだ。ほぼちゃんだ。どうして。ほぼちゃんです。来たね。おお、いいや、美味しそう。チダイもあれ何月ぐらいですかね。あれ結構うまい時ありますよね。チダイの方がうまいやろ。ああ、でも冬場かな。冬場は時期によるんかな。チはチダイ、そのチダイももうなんかデコッパチになって、なんか貫禄があるね。それぐらいのサイズになったら。このサイズが珍しい。珍しい。でかいでかい。そうですね。二十何センチとかが多いよ。あーっつって。いや、まだ上がってきてない。あと40ぐらい？いやいや、もう13。お、お、もうちょっと若いなら見えるんじゃないですか？それそれ系。もう浮いてきたくないんやけど。そうよね。ギラってなってくれそうなもんやけどね。やったら普通やったらもう。もう見えてもええけどね。お、見えた見えた。いや、白い。ハマチも白いことないですか。いや、ハマチの白さない。タイや、タイタイタイっしょ、これ。出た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 。あ、あー、本物来たー。やったー。くーっそ、なんで俺。おめでとう。ナイス、まだマンハッタン来ました。本物がやりました。やりました。70丸やね。70超えとくね。難しかったよね、あのあれが。
タイじゃなかったのか。おー、いいねー。オッケー。これは。これここやん。もう掃除やん。いかんいかん、今からやのに。バレとるし。あれ？あれ？いやタコに変える機会だったんや。これなもん、もうマハタ狙うしかないっしょ。それはでかい。またいいよ。いやでも本当にハマチみたいな気がする。ランガ？それは本当のハマチみたいな、本物みたいな気がする。いやじゃあもう人のマハタは取れたけん、もうええん。ハマチだ。ハマチか。ほんまにハマチやったか。釣れる釣れる。そうなんすか。バリバリ釣れるっすよ。イグレイ食っちゃった。なんかここで近くの割にはちょっとプリッとしてますね。ハマチ外れたし。やめおったぜ。普通の荒場所。タコ休憩。もうバイト、まあタコやけんしょうがないんやけどね。昔からやけどね、バイトはあるけどかからんっていうのは。そうなんよ。止まったね。あ、マジか。え、今のかからんの。手で巻いても違った。当たる。おお、マジで。ようかけんのんやけど。取った。あ、振った。ここちゃんか。大きいのいますよ。50センチくらいの子います。あ、ハマチや。ハマチ。おお、ナイスサイズ、ナイスサイズ。おお、よう超えとるね。どうしたん？どうしたんこいつ、何食っとん？ありがとうよ。かーの、俺だけやん、ほぼしか釣ってない。頑張らないかん。いくで。本当に。でもな、釣れるは正義やけんな。やっとかかったよ。ぬいぐるみっぽい。魚やで。魚でしょう。でかい魚じゃないですか。でかいでかいでかい魚魚。あ、もったいない。何でよったっすよ。最強の発揮かもに外れた。これ保護…あれ…マハタでしょ、僕ね、保護がかかっとるけん。またナイスアシストしようするとこや。
ガチでアヤメしか釣れん。今日ぬいぐるみさえ相手してくれん。あれほどもうええわって言ったらぬいぐるみさえ相手してくれん。今日はダメだ。眠たい。ドラマ多いんかな。でも何をドラマかって言うたらもうマハザで終わっとんやって。あれ以上のドラマはないんだ。ない。あとはメーターのタイトがね。そう今当たったけどな。一回絡むと何になるんだ。イグレーの威力を。イグレー。そうはね。ベイトは映り出したけど。イグレーでも食わんわ。当たった。イグレーかよ。面白くないな。釣れて面白くないな。こいタイじゃないね。タイじゃないね。本物来たかもしれんね、これ。そこにへばりついて、そこにへばりついて上がってこんがね。そこにへばりついて上がったこんやつやん、これ。俺にもついに、俺にもついに来たかな。うわ、暴れる暴れる暴れる。50で暴れる。50で暴れる。悲しいことがなるけんね、ニベとかね、ニベとかニベとかニベとかおるけ。あと3やけん、もうその辺におると思うんやけどな。置いてきた置いてきた。イエーイ。やっと釣れた。やっと俺にも釣れた。やっぱり潮が変わる時やね。イグレイ。イグレイ。イグレイ。よいしょ。ゴクゴク引いた？引く引く。そう、そこから剥がれるまでが時間かかる。イグレー。まあでも一回り小さいね。それは言わんね。でも味は一緒ですからね。食べたい。よしよし、とりあえず。いいえ。イグレー。目ん玉出たね、こいつ。はよ上がったっけんね。いいじゃん。よいしょ。やっぱりあの、ああいう、なんか釣れにくいぞみたいな、潮変わりのタイミングやね。潮変わりのタイミングで来るんや。そうだね。流れ出すとか、止まるとか。マジか。僕らって高松沖で、うん、高松沖で全然釣れるタイラバ使っとるけんね。ダメやん。高松沖で全然釣れるタイラバでも。ちょっと風が。あ、あっ。来たよ。ぬいぐるみかな。ん？いやいや、ちっちゃいちっちゃい。ほぼほぼ。プチぬいぐるみ。プチ。中型。中型。アベレージちょい切るぐらい。呼ぶね。あ、来た。あ、来た。あ、これ。
さすがやね。無理せんでいいよ。無理せんでいい、無理せんでいい。やっと来ましたよ。あ、回ったっぽい。感じが。まあ明るく走らんだけ。そうだよ。なんかさっきも全然ハマチっぽくないけど、しわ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 上がってくる。ロッドがパワーがありすぎて分からんのよね。これハマチぞ。これハタやったらもうおとなしくなっとるってこれ。あ、リーダー入った。入った。入った。何かサメや。シャーク。シャーク尻尾どたり。これどうしたの。あ、網引っ込められた。網帰っていった。リリース。残念。白ザメでした。これ白ザメ？白ザメよねこれね。深、美味しいやつ。お疲れ様でした。でもこの島周りのピンポイントでね、無理やりヤズ釣るとかね。なんかおるね。何を巻くべきかな。難しいな。まあ平らばやけどこっちかな。よいしょ。さすが。何やった。サメ取るけんね、タイラボみたいに。お、食った。あ、何やろ。あ、あった。食っとる食っとる。エソ。これ。いや、わからん。エソかな。エソっぽいな。なんか面白くなくなったこれ。いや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 。いや、かかるだけですごい。そうわけの。そう。あ、そうだね、一緒しようっていうの一緒だった。やっぱあんだけのワームはパワーがあるね。魚を引きつけるパワーが違う。タイラバは あっちでほっかりしてたね。いや、興味、ちょっと興味心が、あの好奇心が強すぎる魚がここにおるけん。好奇心だけで生きてる魚がここにおるんで。あ、おう、イトヨリア、やったー、イエーイ。これ美味しいやつ。やったー、イトヨリこれ食うん、アホなんちゃう。お、さすが。エソ。ハモってしまう。まあエソか保護やけんね。でもたまに通りすがりすぎのハマチが食ったりするけど、びっくりする。タイラバ？タイラバか。マンションの住人。さすが。ほぼです。ほぼこれ。ほぼっす。何分かけほぼやろね。いやー、こんなに食うん。相当大きなほぼやない。でもその3時間の食うん。いや、ちっちゃいほぼが食うんすよ。ほぼってかかってきます。口いっぱい。どこ22、3ちゃうんこれ。何にもいかん。何にもいかない。ほら。そんなもんすよ。ラストポイント。これ懐かしかろこれ。これ入れてバイトはあったよ。だけどどれも結構バイトはあったんや。でもあそこからかかるとこまで行くんがなんでかいずれやん。意味がわからん。え？おるやん。ちょっともうちょい、これこいつはちょっと。あれ？もう切ってしまった。どうかな。食ったわい。今がチャンスやない。ええ、違うやんか。捨てられる。切れる。
お前か。ナイスサイズやん。主役く、主役、主役がこう、最後の最後に主役がこうとか言ったらいらんこと言うたんじゃなかったよ、本当。そう。へそで終わるんは嫌やな。あ、痛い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 。本当は玉もうちょっと小さくしたい。難しいんよね、容体。容体って、当たった足の向きに見せんかったら、そう。一発目でパンとかかってくれんとね。ほら。おー、みー。おー、何それ。これみー。エソかな。これエソじゃないやろ。暴力的なこの首の振り方。僕ね、タイラバ得意なんよ、実は。今日今日はいまいちやけど。うん。いや。本当に容体や。容体やって言いよんのに。シャウ。かっつやったぜ。僕タイ釣り得意なんですよ。ヨーダイ釣り。ワームなんよ。やっぱワームなんよ、ヨーダイ。ワームで。そう。その理由はわかる。超デッドでね。イワシシャットもワーム焼きにいけるんじゃん、知らんけど。ずっとイワシシャットつけ使っとけっていう。はい、ということでいかがだったでしょうか。今回の釣りはですね、ゴールデンウィークの上海ということで、まあ釣り箱のバカンスということですね。で、最近ね、マハタが釣れるポイントが大体なんか分かってきてですね、釣りバカ2号の遊漁船マーベリックでですね、結構な数、マハタが上がっておるんですが、まあ、私ね、前回とか行って釣れなかったんですけど、今回はまあ結構渋い中ね、タイは釣れなかったんですけど、頑張ってマハタを1匹釣れて非常に満足のいく、釣りだったというところですね。で、まあ、初期にね、タイラバを始めた頃に、一緒に連れてってくれてた師匠も来てですね、非常に楽しい釣りだったなというところで、まあ、上海ね、いろんな魚種がいて、で、その中でもですね、やっぱマハタですよね、これが釣れるっていうのが非常に、楽しいし、まあ、やっぱ釣れて嬉しい特別な魚というところですかね。はい。な感じで、まあ、釣りバカみんなで遊んできたというような動画でした。はい、ということで、今回もご視聴いただきありがとうございました。よかったら、チャンネル登録高評価いただけると大変嬉しいです。釣りバカ3号でした。ではではまた。